分釣れるのかな。来た、マジか。いや釣れたーマジか。スニョール取り、マジか。また来た。セニョール。カズの釣り日記。セニョール。よし。やっぱスピナーか。いいね。C&R 区間だけど美味しそうなサイズよいしょ。黒は明らかに反応が悪いな。いいと思うんだけどな、虫っぽくて。
やっぱこれか。来た。よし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 。イエーイ。スピナー面白い。かわいいこのサイズ。大きいのもかっこいいんだけどな。やっぱちっちゃいの見ると安心するな。あ大鳥リー行っちゃったうんこがいる。YouTuber が悩まされがちな電源置くバイトでした。よいしょ。今度こそ。よーし。ハンマーサイズのレインボーを追加しました。このサイズはスピナーなのかな。
ごいスピナーに狂ったように追ってくるのにね。うわ、かわいいサイズ。よいしょ。よいしょ。ウィー。ありがとうね。かっこいいな。ありがとう。じゃあ逃がします。よいしょ。ネットのままのなんか。よいしょ。ありがとう。あれ、こっち来ちゃった。カメラ回さずに適当に流してたら、まさかの2本目が来てしまいました。なんだろうな、なんでこうカメラ回してない時ばっかり食っちゃうんだろうな。さっきのよりは小さいです。いやでもやっぱ引きますね、レインボーは。ありがとう。あーなんでや、今完全に出たっぺよ。